どうも、リクタールカです。前回の動画の続き、このスピノサウルスの塗装フィギュアセットだけを使って、これですね、スピノサウルスをジュラシックワールドシリーズに出てくるラプトル4姉妹の一番上のお姉さん、ブルー見たくしていこうという企画です。まずこの5種類の色だけでは先ほどのブルーの色は表現できないので、こちらをカラーチャートを見ながらブルーっぽい色を、ブルーって言っちゃうとなんかもう青だっていう感じかもしれないんですけど、ブルーっていう名前の恐竜なんですね、先ほどのブルー。ブルーなんか難しいな。まあブルーはブルーの色を表現するために、ちょっとグレーっぽい感じの色と、なんかでもちょっと緑もかかってるんだよなというわけで、緑も混ぜたらどうなるんだろうみたいな感じで、ちょっとこの2つの色を作って塗装できたらいいなと思います。ちなみにスピノのこの復元は昔の復元ですね。今ではこういう復元はされない感じで、スピノの復元動画も上げているので、スピノサウルスとはなんだっていう方はそちらの動画もチェックしてみてください。このチャンネルは恐竜や古生物を紹介していくチャンネルなので、少しでも恐竜が好きな方はチャンネル登録、高評価、コメント、そして恐竜からのシェアをして恐竜は再活動をやりましょう。わーい。いくつあるかは恐竜の塗装、まあ塗装すべてが初心者すぎるので、ちょっとねどうやっていいのかっていうのをわからなかったので、塗装のプロ、元プロモデラーのダイモン団長と、エアブラシのプロ、ブラックラビットのガンちゃんにアドバイスをもらったので、そちらのアドバイスをよく聞きながら早速ね塗装をやってみたいと思います。とりあえずこの子は中性洗剤で洗いました。パレット代わりにクリアファイルを使いながら、あれ、色を混ぜていきたいと思います。混ぜた方がいいのかな。まず白多めかな。でグレーを作っていきます。この部分、足りる？大丈夫かな。そして次に黒も混ぜていきたいと思います。まあまあ固まってますね。なんかすっごい固まってる。結構いい感じにブルーの色ができてきたので、目の色、黄色から先塗っていこうかな。開けると黄色は黄色で固まってますね。ちょっとこれも混ぜながら、でも目の中の色だから本当にちょっとでいいんだよな。黄色はこれで溶かすしかない。水と合わせて目の色を黄色にして、で真ん中に黒でピュッて目ん玉のとこピュッて引く。やってみよう。箱の中にあるやつだけでって言った割には、爪楊枝使うんかいみたいなコメント来そうだけど、ちょっと待って、水が多すぎたのかな。ちょっと黄色がだんだん、なんかこんな感じ。こんな感じ。見えるか。ほんと黄色っていい色。というわけで今日の服もね黄色で来ました。ちょっと黄緑っぽいか。とりあえずどうだ、いいんじゃないか。続いて体全体グレーを塗っていきます。でちょっとなんか緑っぽいかなと思ったんだけど、ブルーが、でもなんかあのグレーが結構いい感じにこの色を再現できてるような気がしたので、まあ、これをこのまま塗っていきたいと思います。もう塗っちゃう、同じ色。脇とか細かいところから塗っていくと、わあ、パーツとパーツの隙間の中に入っていくって感じ。もうちょい黒みを足した方が良かったかな。ちょっとインドミナスさんっぽくなってるような。大丈夫かな。なんか失敗したような気がする。大丈夫かな。
でもぬいぐるみのブルーだとこんな感じのね色して、あでももうちょい黒入ってるか。でもなんか塗れば塗るほどちょっとグラデーションっぽく、あんま綺麗に混ぜきってないから色が。足さ、これ爪のところを白くしてあげたいんだけど、白先塗ったとしてここバーって塗っちゃうと絶対ウェーっていっちゃうから、白を後で塗りたいなと。まあ、重ね塗りすればいいよねと思います。二人に怒られないか心配なんですけど普通に爪のところはなるべく塗らないようにしようと思ってるけど、やっぱついちゃうよね、パパってやってるとね。あ、なんかここ脇のとこだけ黒ずんでるとワッキュみたいな、なんかワッキュっぽい感じがするような。あースピーディー、そんなこと言ってごめん、こらーっつってるやん。そこね、口がパカパカ開くシステムになっております。ここのね、パースパーツのつなぎ止めるところが、あーでもまあ軽くこうやって動かせると思えば、まあしょうがないのかな、いいのかなって。あーババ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 バ、手にちょっと黄色がついた。ちょっと待って、黄色先、あーもうなんてことを俺はしてしまったんだ。目の周りのこの辺とかに黄色がついちゃっている。とりあえず細かいところはいけたかな。口か、あと顔か。赤、下も赤だもんね。下赤だとしたら、この辺も最後の方に。おー、口が動く。下顎、下顎。あー、丁寧に、丁寧に。あ、こうしてみると、鱗の色がちゃんとできてて、おーって感じ。歯の色が、グレーちょっと入っちゃった。おはぐろさんみたいになっちゃった。量が足りない気がしてきた。これなんかみんなで塗る会とか集まってやったりとかしたら楽しそう。スピーのスタウルススイッチハンター、足の筋肉、ニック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 、なんかちょっと匂うような、何の匂いだ、なんか匂う、インクの水性塗料の香りってやつか、これが。いやでも細かい作業もあるから筆の使い分けとかした方がいいのかもしれないね。まあ今回はこのね、道具だけで塗るっていう企画なので、まあ爪楊枝も使っちゃったけど、メインはねこの筆で塗っていきたいと思います。すごいかかとがつく感じになっているけど、まあフィギュアなのでね、こうやって立てればいいっていう感じで作られてると思うので、まあいいか。あ、そうか、名前つけてあげないとな。何がいいかな、皆さん名前、この子の名前募集します。こんなサクサク塗ってて大丈夫か、手がもう、わーだわ。一旦これで色乾かします。実はこの歯や爪の色って元から白いから塗んなくてもいいのかなとか思ったけど、やっぱ塗った方がいいよね。はっは、乾かしてる間に白を作ります。歯と爪の色ちょっと薄いのかな、薄いっていうか水入れすぎ。塗っていきます。ここはねちょっとねグレーがついちゃったから、わーやべ、グレー、グレーが広がってる。ちょっとね気をつけながら塗らないと。塗った方がいいわ、舐めてた完全に。白いからさ、もともとの塗るやつがだからさ、
まあ塗んなくてもいいのかなみたいな、ちょっとそういうね甘い考えが良くないね。だいたい塗れたかな。細かい歯を塗っていきたいんですけれども、なんともこの口の中の難易度の高さ。わー、これ後から舌を塗るって相当大変じゃないか。怖え。ひゃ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 。またグレーを重ね付け。わー。次はこのブルーのこの青いところと口の中の赤なとかを先に塗りたいと思います。色作ります。固まってますね。それ赤にちょっとピンクっぽくしたいんだよね。で、口の方は、口の中のベロはもうちょい赤にしたい。わー、細かい。あ、待って、あんま色ついてない。だって絵の具は固まってるんだもの。ひーん。こっからこういくのはね、難易度高すぎるから、こっから押し込む式で塗っていきます。まあ、こんな感じです。固まりがねなかなか溶けないので、しょうがない、このままうまいこと塗っていきたいと思います。へえ、助けて。次青いきます。青入れて目の中の黒ちょんって入れたら完成でいいのかな。とりあえずちょっとやってみます。さっきの赤よりは柔らかい感じなので、こっちはちゃんとね溶けて塗れるんじゃないかなと思います。あれ、やっぱいいじゃん。さっきの赤はこんなにも硬かったのに。いいじゃんいいじゃん。青は塗れそうです。とりあえずやってみるしかない。大丈夫かな、大丈夫かな。あ、ちょっとブルーっぽくなってきたんじゃない。僕ラプトル大好き。あー、さすが。うん、いいんじゃない、いいんじゃない。おー、いいよいいよ。あー、ブルーっぽい。目の色の真ん中の黒を目の中にちょこんとちょっと入れて見ます。こっちはね柔らかかったのでやすいんじゃないかなって。おお、溶けてきた。うん。で、細かい作業なので筆ではなく、このまま爪楊枝で目のとこねちょんって描いていきたいと思います。うわ、待って、ちょんってやったけどサイドの溝のところが黒を広げていく。やばい、溝で目を囲んでしまった。溝がピュッピュッって広まって目を囲んでしまった。え、やだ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 。ふえちょっと一回回収。ふえ、とりあえず完成です。どうでしょう、ブルーと比べてブルーっぽくは慣れているのでは。やっぱね、口の中もうちょいね赤っぽくピンクっぽくしたかったな。そことかもやっぱいろいろ黄色もね目の中のそこもうまくできてなくて悔しいところはたくさんあるんだけれども、あー悔しいけど、まあでもなんかブルーぽいよね、ブルっぽいよね。うん、なんかブルっぽくて僕嬉しい。はあ、喜んでくれてる。そんなオーラはとっても嬉しいよ。悔しい、でも悔しいな。もっとねうまくしてあげたいんだけど、悔しい、でも悔しい。うわ、
リベンジしたいって言ったところに、あれ？これも持ってる、ステゴサウルス。これの色塗るやつ。これあるぞ。そしてちょうどいいところに、ブラックラビットのガンちゃんから、自分のところの工房で塗装しないっていうお誘いが来たので、今度はね、ちゃんとプロの目の前でプロと一緒にね、作業して、今度こそはね、もっと素敵な恐竜を作りたいと思います。なあ。では、バイバーイ。わあ、次こそリベンジだ。名前募集。はい。ドゥドゥンドゥンドゥドゥン、お知らせです。先ほどのステゴサウルスなどのペイントザダイナソーのシリーズを販売しているフェイバリットさんからペイントコンテストをやるそうなので、皆さんもぜひ参加してみましょう。景品がもらえるかもしれません。詳細はフェイバリットさんのインスタをチェックしてみてください。